立憲民主党は暮らしの中の声を政治に届けるために生まれた新しい政党です。地域のことは地域で決める。辺野古に新基地は作らせない。誰もが安心できる沖縄をみんなで作っていく。尾長雄前知事から県政を引き継いだ玉城デニー知事はそんな未来に向けて前進しています。6月7日投票の県議会選挙は沖縄の未来を決める大切な選挙です。喜友名智子さんはまちづくり NPO やコミュニティ FM の現場で地域の課題に向き合ってきました。働きながら4歳の子供を育てるシングルマザーでもあります。女性が子育てをしながら生き生きと政治で活躍できる。彼女はきっとあなたの声を政治へと届けてくれるはずです。立憲民主党とともに暮らしの足元から新しい沖縄を前へ。喜友名智子さんにはあなたの力が必要です。